トランスファーベースは硬すぎず柔らかすぎず柔軟性があってすごく使いやすいです。フットベッドについてなんですけど、天然コルクを使っていて寒い時でも雪がつきにくいっていうのが特性ですね。ワッフルストラップなんですけど、締め付けもあるんですけど、中でこう足が動いてくれてすごいスタイルが出しやすいっていうのが特性ですね。SR はですね、スタイル出したい方とかパウダー、サーフライド、地形遊び、そういう人にすごいおすすめしたいです。あげっ、ベースプレートはしっかりした感じなんで好きですね。ハイバックは足首がよく動いて調子いいです。このフットベッドは厚すぎないんで板の反応が分かりやすいです。僕が乗っている原点の板に合うので気に入ってます。DS のロッカーベースはベースに角がなくて板との相性が良くて操作性もいいです。フットベッドはパウダーの時に雪はやっぱつきにくいんで、どんなコンディションでもベースに雪がつかないようになってます。ワッフルストラップはパウダーのコンディションの時に硬くなることなくて使いやすいです。ハイバックはちょうどいいバランスのいい硬さで自分のスノーボードには合ってます。僕はやっぱりフリーランスするんで、原点に乗ってるような板の人とかいいんじゃないかなと思います。